はい、こんばんは。おはようございます。Bom dia, boa noite, selamat pagi, selamat malam, namaste おかげさんで台風が来なかったです。一番最初は大変怖かったですよね。本当に風速が30メーターとか、瞬間風速が45メーターで、強風範囲が大変広かったのですよね。一番最初がそれがなんとね日本のど真ん中を通るコースだったんですけれどもね、それがなんと上の高気圧により阻まれて来れない状態になりましたよね。まあそれで良かったと思うんですよね。本当に助かりましたよね。だけども秋雨前線があるのですよね。秋雨前線が台風と一緒に来ると、もう土砂降りで洪水が起こって風速はねあるわ、もうむちゃむちゃになりますよね。そういう点ちょっと困る点があるのですよね。おじいちゃんやおばあちゃんらの方とやはり年寄り夫婦の世帯で言うたら大変なんですよね。なかなか大変ですよ。動作が遅くなっています。そして瞬間的にパパパパッということができなくなるんですよね。車の運転でもそうですよね。お年寄りの運転って言うたら大変なんですよね。アクセルとブレーキを間違えて、でそこへバッとね道路から落ちたりね、川へと落ち込んだりやってますよね。海岸でもそうですよね。何かだったらバックなんかねやったり、岸壁にぶつかったり、それと高速から降りた時に間違って
反対へと走ったりで、高速でね、やはりなんと逆行したりすることがあり得るのですよね。もうそれだけお年寄りの時なんかは夫婦で生活をしているところがあれば、皆さん本当に助けに行ってやってください。もうなるべくなら早いめに避難をしてくださるようお願いしたいのですよね。あそこのところはおじいちゃんと老夫婦ですよな。これわかんない。ちょっと助けにいいかなというふうになる可能性があるのですね。高齢者だと本当に態度とか行動とか遅いから、若い人たちどうぞ助けに行ってください。地震とかそういうことの災害の時でもやはりまずもって助けに行ってやってくださいね。避難所って言うたらなかなか大変です。本当にもうよろと歩いていたら本当に怪我をされる可能性がありますしね。本当に今はもう高齢社会です。本当に少子化がなっています。子供の数が非常に少なくなっています。ますます少なくなっていきますね。その時に台風でも地震でも何でもやはり日本を築いた方々です。本当です。そういう方々を助けてやってくださいね。どうかよろしいと思います。私たちももう年寄りです。68歳です。本当に自分の健康とか自分の体は自分で守らなければならないし、で自分の子供たちも自分が守ってくれるかくれないかわからないので、迷惑もかけたくないですし、やはり自分のことは自分ができる範囲しかできないのですね。どちらかというともう台風が過ぎ去ったっていうことで本当に嬉しい、安心して皆さん、寝られますよね。これでねもう災害がないというわけではないけれども、秋雨前線がある以上は本当に大変です。これから皆さん子供たち頑張っていきましょうね。では今日は時間となりました。
では、さようなら。チャンネル登録、高評価をよろしく。